こんにちは、佐久間美穂です、こちらのチャンネルではお久しぶりです、前回はハロウィンに奈美さんのコスプレをさせていただきまして、びっくりするくらいたくさん見ていただいて、いやびっくりしました。他のねキャラクターのコスプレもしてほしいっていうリクエストもありがたいことにたくさんいただいてたんですけど、時間の使い方が本当下手くそで遅くなってすいません。ということで、リクエストいただいた中でも一番多かったロビンのコスプレ、2年後のロビンですね、ロビンお姉様のコスプレに今日は挑戦していきたいと思います。さあ、ということでロビンは特に変わった小道具とかがないので、今日はメイクをしていきたいと思います。これいつものメイクスタイル、髪がねこう前に来るのが嫌なんで、もう全部バシって止めときたいんですよ。メイクスタイルっていうか家の中で大体こんな感じです。でロビンの瞳の色っていうのが緑だっていう意見と茶色だっていう意見といろんな人に聞いたりとかネットとか調べてても分かれていて、まあ、茶色だとこのまんまでちょっと変わり映えがしないかなと思ったので、今回は緑のカラコンを使って緑バージョンのロビンメイクをしていきたいと思います。益若つばささんプロデュースのエンジェルカラーのバンビシリーズグリーンアップルです。これ懐かしいんですよね。私がギャルだった頃によくつけてたカラコンで、緑色の発色がすごい綺麗に出るので、ロビンのコスプレをするならこのカラコンが多分ぴったりだなと思って久しぶりに買ってきました。入りました。はい、両目入った感じがこんな感じです。次にベースを作っていきます。私はまずアベンヌウォーターを全体に吹きかけます。で、2年後のロビンはあんまり肌が焼けてないのでナチュラルな肌の色味にしていきたいと思います。ベースは RMK のメイクアップベースを使っていきます。そしてロビンは鼻がねこうキュッとしてるので、小鼻の赤みとか目の下のクマとかをコンシーラーで消していきます。 RMK のスーパーベーシックコンシーラーパクト01番のライトを使っていきます。パフで伸ばします。ダズリンデザインのクリアラストフェイスパウダーを塗っていきます。で、ロビンはあんまり化粧が濃いわけじゃないんですけど、顔立ちがくっきりしているので、私はちょっとのぺーっとしてるので、こちらのジル・スチュアートリボンクチュールアイズの14番を使って私ののぺー顔に凹凸を作っていきたいと思います。こちらのクリームをアイホール全体に塗って、この辺りでグラデーションを作っていきます。次にこちらリアルラスティングアイライナーのブラウンブラックを使ってアイラインを引いていきます。ロビンは特に釣り目でも垂れ目でもないので、目の形をナチュラルに延長するぐらいにラインは引きます。次は下、そして眉毛がケイトのデザイニングアイブロウ NEX の5番を使います。ロビンは髪色が暗いので、この辺りの暗い色を使っていきます。あんまり眉毛が長くなくてシュッと細いシュッとした感じです。
眉毛の足りないところはセザンヌのアイブロウナチュラルブラウン03番を使って埋めていきます。眉頭の方を高くするとなんか幼い印象になっちゃうので、ロビンの場合はちょっとこう困り眉っていうかこういう感じに描いてあげるとロビン姉さんっぽい雰囲気は出るかなと思います。でもう一回ケイトのアイブロウでぼかしていきます。ビューラーであげます。ロビンはあんまりパッチリクリクリしたお目目ではないので、つけまつげとかは使わず地まつげでナチュラルに上げていきます。でカールを長持ちさせるためにキャンメイクのクイックラッシュカーラー01番を使っていきます。マスカラの下地ですね。部分用ビューラーを使って下まつげも軽くカールさせます。で下も同じようにマスカラ下地を塗ります。そこにデジャブのマスカラを塗っていきます。アイラインをちょっと修正して、チークはジルスチュアートのレイヤーブラッシュコンパクトチークカラーの03番を使っていきますが、あまり濃い色を使うと子供っぽくなっちゃうので、ロビンはちょっとおとなしめな色合いを使っていきます。レブロンのカラースティックリップライナーの101番を使って唇の輪郭を描いていきます。そしてロビンはあんまり口に色が濃いタイプではないので、エスティローダーのリップスティック01番を塗っていきます。そしてロビンメイクで一番大切なのが、ロビンといえば鼻筋がすごくね綺麗に通ってる印象で、鼻が高いので私みたいに鼻がこうぺっちゃんこだと全然ロビンっぽさが出ないので、こちらの眉毛に使ったこの辺りを使ってノーズシャドウを引いていきます。ロビンっぽさを出すためにいつもより濃いめに引きます。はい、ノーズシャドウ完成です。近くで見るとノーズシャドウ感バリバリですけど、離れて衣装と合わせるといい感じになる予定です。最後にアイシャドウに使ったこの真ん中をハイライトにしていきたいと思います。指でサッサッサッと T ゾーンと顎先に塗ってメイクは完成です。続いて髪の毛です。もうすぐバッサリショートカットにするんですけど、せっかくここまで黒髪伸ばしたので地髪で挑戦していこうと思います。ロビンはオールバックに少しこの辺が触覚垂れてるっていう感じなので、まずは全体をストレートアイロンでストレートにしていきたいと思います。次にオールバックを作っていきたいので、串で形をつけて少し出す部分を残して一旦結びます。そして VO5 で固めます。そしてゴムを外せば、はい、ロビンヘアの完成です。ここにサングラスをつけて、最後に衣装も合わせた完成形がこちら。